小平霊園は、都立の霊園である。小平市、東村山市及び、東久留米市に所在する。正式名称は、東京都小平霊園である。など、小平霊園内にある、黒目川の源流、西賀畜窪。2015年9月23日撮影。西賀畜窪は、霊園内の一角を指す地名で、雑木林に覆われた、直径100メートル余りの窪地である。 黒目川の地形上の源頭にあたり、通常は水のない枯れ窪だが、雨の続いた後などには水をたたえ、特に雨の多い年には何日も水が溜まったまま沼のようになることもある。2015年、2016年、2017年と3年連続して、その後は2019年に台風19号の通過した後ここが湧き出した。その前は2008年、2004年、 1998年、1991年と遡る。1991年は台風の大雨で JR 武蔵野線の新小平駅が水没した時に湧き出した。東車市によれば小平霊園が開園した1948年、以前は常時湧き出す小池があったらしい。最下地区防北東へ新大梅街道を渡るとすぐに、 黒目川の源流が現れる。小川のほとりには黒目川天神社があり、遊水地として東京の名遊水57線に選定されている。ありがとうございます。